焚き火が趣味の間宮祥太朗。どんな役もこなせる安定感が魅力の間宮祥太朗。意外な趣味として焚き火を挙げています。火のことばかりを考えていると無心になれるんだとか。炎を眺めたり、焚き木がはぜる音に耳を傾けていると気持ちが不思議と安らいでいき、ただ気持ちいい、あったかいと口にしているだけで、至福の時を過ごせるそうです。焚き火ができるキャンプに連れて行ってほしいですね。この動画が面白いと思ったら、チャンネル登録と高評価してくださいね。